こんばんは、渡辺瑞香です。動画をご覧いただきましてありがとうございます。本日は2019年9月29日です。はい、今日は動画3回目なんですけれども、今回は仮想通貨の話ではなく、今日自分がね、午前中にやっていたことについてちょっと情報発信しようかなと思います。もう、ご存知の方もいらっしゃると思いますけれども、私はヴィーガンといって完全菜食主義をやっているんですね。で、それは別にね、私は動物愛護のためにこれをやってるのよ的な、そういうものを振りかざすつもりではないんですけども、やっぱりちょっと、ある実態を知ってしまってからお肉とか食べられなくなって、魚に関しては私はまだね、微妙なんですけども、食べてはいないですけど、ただちょっと人がいるときにね、2回ぐらいちょっとね、魚を口にしてしまったことがありまして、でも、もうあんまり自分から食べたいと思わないな、みたいな。あと、たまたまこう、マヨネーズがついてるものをね、ちょっと口に入れても、やっぱりもう美味しいと思えなくなってるんですよね。で、肉はもう本当全然食べられなくなりましたねっていう感じで、極力でも動物性のものは一人の時はもう、ほぼ全く食べていなくて、人と同席してる時にね、最低限もう、あれだな、やっぱりお付き合いもあるし、みたいな時にはちょっとだけ口にするんですけど、やっぱりもう微妙っていうか、やっぱり動物性のものはもう口にしたくないなっていう感じなんですよね。で、今日はあんまりそういうことを話したいのではなくて、今日やっていたのがそのヴィーガングルメフェスティバルというのをやってまして、東京の会場は木場公園だったんですよ。で、私は今日この会場に行ってきて、いつももう昼頃になるとすごく混むんで、私は会場時間が10時なので、その10時ちょっと前ぐらいには行って、もうお昼頃みんなが並び始める頃にはもうさっと帰ってこようかなみたいな感じなんですね。で、私のそのやり方としては、ビーガンと言ってもね、やっぱり家に帰って、持ち帰ってまで食べるっていうんじゃなくて、その会場で食べられる分だけをいただいて、で、あとは、持ち帰りは基本なしにしようかなと思っていたんですけど、若干やっぱりちょっと、いきさつがあって持ち帰ってしまいましたということで、これはちょっと自分自身の記録としても、お話したいなと思ったので、少し話が長くなるかもしれないんですけれども、ご興味のある方はお付き合いください。で、今日話したかったっていうのは、ちょっと写真なんですけども、こちらですね。これは実際に私が撮った写真なんですけれども、木場公園の入り口のところですね、から入ってって、で、結構曇っていた割には蒸し暑くてですね、雨降るかなと思って心配だったんですけど、雨には降られませんでした。ただちょっと曇っててね、蒸し暑くて、そのうち本格的に暑くなってきたんですけど、ちょっとね、苦手な気候でしたね、今日は。はい。で、進んでいくとこういうふうにこう橋みたいなのが見えて、お花が植えられてるんですけど、あんまりちょっと綺麗に映せなくて、実際もうちょっと綺麗なんですけども、で、さらに進んでいくとこのように会場が近づいてきて、で、最終的にはこういうね、こう垂れ幕みたいなのが出てくるわけなんですよ。で、去年も私行きたかったんですけど、去年は確か雨天で中止になって、だという記憶があるんですよね。だから私が来たのは2年ぶりぐらいで、で、ヴィーガンってやっぱり日本ではまだ人口が少ない、人口的に少ないし、特に情報発信を顔出ししてやってたりすると目立つわけですよね。で、特に外国人の方がね、日本語で、ね、情報発信してらっしゃる有名な方がいらっしゃるんですけど、もう遠くから見てもわかるぐらいにその方を私は目撃しまして、あ、やっぱり外国の方だから、白人さんだから鼻高いなとか思いながら、でも声かけたいけど、向こうは私のこと知らないしと思ってね、ちょっと遠慮して声かけることはできなかったんですけども、そういう情報発信してらっしゃる方もね、YouTuber さんも、ビーガン系のユーチューバーさんがいらっしゃってて、そういう方をお見かけしたりとかしてましたね。で、私がその日食べたものといえば、ちょっと、会場着くまではそうでもなかったんですけども、会場着いた途端、ものすごくお腹が減って、やっぱりビーガンものを見ちゃうとね、もう、やっぱり普段やっぱりあんまりこう選択肢がないもんだから、ビーガンでも食べられそうっていうものを見ちゃうともうね、無性に食べたくなるんですよ。で、まず、最初に気軽に買えそうだったものがこれで、これはブリトーといってでっかい春巻きみたいな感じになってますけど、本当は揚げるバージョンと揚げないバージョンっていうのがあって、私は揚げてくださいって言っちゃったらでっかい、春巻きみたいな、
感じのが出てきました。しかももう暑かったんですよ、結構。膝の上に乗せてるだけでも、まあ、くるまれてるんですけど、アルミでくるんであるあって紙袋に入ってるんですけども、膝の上に乗せただけでも暑いって感じで、でこんな風にくるまってきました。で、どのくらいあったかな、なんか縦横5センチ、25センチみたいな、なんかそのくらいこうでっかいのが来てっていう感じで、ちょっとびっくりしちゃったんですけどね。で、一口かじるとこんな感じで、お豆とかたくさんの野菜、それとおからっぽい、なんか大豆で作った豆腐をなんか裏ごししたみたいな、おからだったのかな、なんかそういうようなものも入ってて、美味しかったんですけど、結構大きかったんでね、これ1本でお腹いっぱいになっちゃったんですよね。いや、もっと食べたいのになと思いつつ、でも私としては目いっぱい食べるつもりで来たので、次は何を食べた？あ、それでね、このブリトーを食べてる時にね、鳩がね、なんとなくこの、ね、この人なんか餌を落としていくんじゃないかって感じで寄ってくるんですよ。で、最初、まあ、一匹鳩って何羽？一羽でいいのかな？で、来て、一羽だけ来て、こう、様子見して、で、なんかとっとと帰っていったんで、あ、帰っていったなと思ったら仲間を連れてくるんですよね。で、今度2羽になって、それがいつの間に振り返ったら3羽になってっていう感じで、こうやって私は狙われていたんですけど、ただあんまり意図的にこういうね、野生の動物、生き物に、こう与えるっていうのも良くないのかなと思っていたんですけども、やっぱり嫌でもこの、なんていうのかな、こういう、この皮みたいなのがパラパラっと落ちるわけですよね。で、落ちたものを多分、鳩さんたちが見つけて食べていくっていう感じなんでしょうけど、そういうエコシステムというか なんでしょうけどね。で、次はこれですね。で、せっかくだから甘いものも食べようと思って、普段やっぱりアイスとかも、乳製品になってしまうんで食べられないじゃないですか。だから、これは玄米のアイスなんですね。玄米で作ったアイスで、こちらの方も美味しくいただきました。で、これを食べた後に、やっぱりこうね、ちょっと甘辛いものを食べたいなみたいな感じです。これはきりたんぽですね。きりたんぽなんですけども、いろんな種類のお味噌が置いてあったんで、なんかなんとか味な、ちょっと味忘れちゃう、ニンニク味とか、あと、これアーモンドだとか、ちょっと忘れちゃいました。あ、くるみが入ってるのとか、いろんなお味噌をつけてこう食べてましたって感じで、最初一口ガブっていってから、あ、写真撮らなきゃと思って撮ったんですけど、こんな感じです。本当にね、だから動物性のものがなくてもね、美味しく食べ物っていただけるんですよね。むしろもう動物性の味の方が私は邪魔で、もうなくていいやっていう感じになっちゃってますね。で、次は、あ、そうです。ちょうどね、このお店、クッキーとか売ってるお店に来たんですけれども、で、ここでちょっとある出会いがありまして、私にとってはこう新鮮っていうか、私、やっぱり中身的にちょっと男っぽいんで、例えばなんか大きいって言えばいいのに、でっかいって言っちゃったりとかね。なんかそんな感じで。ちょっと中身男性なんですよ。で、しかも、年取ってくると本当にもうだんだんこう構わなくなってくるっていうか、羞恥心とかこう女らしい気持ちとかどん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 なくなってくるし、ましてやこう男性の気を引こうとかいう気は今ね、もう1ミリもないわけですよね。だから会社とか行ってもね、ほとんどすっぴんというか、まあ眉毛だけはさすがに描いていきますけれども、ほとんどすっぴんで行って、まあせいぜいその女性から見てね、おばさん不潔とか、そういうふうにだけはならないようにって、その最低ラインなんですよね、今守ってるところが。あと、あんまりこうね、ブヨブヨにならないようにとかね、体型とかね。まあ、太る、脂肪はつくんですけど、今、ジム通いもやめちゃったから。だけど、あまりこう、太りすぎないようにとか、そこだけは気をつけてはいますけど、あと、あんまり姿勢が悪くなりすぎないようにとか。でも、やっぱりその最低ライン以外はもう、本当にどうでもいいっていう感じなんですよね。で、そこで私は自分自身を、反省させられる出会いがあったわけなんですよ。それが、このクッキーを売ってるお店で、ちょっとある方と出会いまして、で、その方がすごくスタイルがいいんですね。まあ、20代、30代っていうわけじゃないんですけども、まあ、これがそのその方をイメージしたそのイラストだと思うんですけども、スタイルがめちゃくちゃいいんですよ。で、短いスカートを履いてて、なんかこう、タスキをかけてて、なんかよく見たら、ミセスジャパンって書いてあるから、あ、なんかやっぱりそういう、の、え、に選ばれた方なんだと思って、で、まあ、会話が始まった時に、なんかその方のそのタスキが気になったんで、あ、なんかミセスジャパンさんなんですねって話しかけたら、それからどんどんこう話が始まって、で、どっからそういう話になったのか、なんか私のことをね、褒めてくださったんですよ。
で、それも、私のその、よ、まあ、その方も容姿を競う大会に出て、このグランプリを取っているわけなんで、で、私のね、容姿を褒めてくださったんですよ。で、私そもそもなんか容姿を褒められること自体がめっちゃ久しぶりで、ああ、私でもまだなんか、まあ、割り引いて聞いたにしてもまだ褒めていただけるんだみたいな感じで話を聞いてましたら、なんかこういう、まあ、ちょっと折れ曲がっちゃって申し訳ないんですけども、こういうのやってまして、なんかあなたも応募してみませんかみたいに言われちゃったんですね。なんか調べてみたら、私こういう美を競う大会だとか、こういうの本当すごく疎いし、人前に出てこうポーズ取ったりね、なんかそういうの苦手なんですよ。だから、肉体改造はやるし、人前で力こぶ出したりしてどうだってやったりする。だから男なんですよ。どうだってやったりするんだけど、こうやってこう綺麗にね、ティアラとかつけて髪型を整えて、とかね、こういうのなんか苦手なんですよね。だけどその方ね、もう一度このままじゃもったいないからもう一度輝きませんかみたいな感じで、こういうふうにね、渡してくださったんですよ。で、だって私でも出れるんですかとか言って、結構ね、年寄りなんで私だから、私でも出れるんですかとかって言ったら、じゃあ何歳なんですかって聞かれて、で、まあ実年齢を言ったわけですよ。そしたら、って言って、いやもうそういう年代の顔じゃないですって言われて、まあ、ここもね、分かってるんです。割り引いて聞かなきゃいけないのは分かってるんです。でも、見た目年齢よりなんか15歳下ぐらいの年齢に見えたとか、なんかこう、顎のラインとかこう崩れてないしとかって言ってくださったんですね。で、私すごくなんか嬉しくて、いや、実はちょっとね、表情筋トレーニングとかね、なんとなくやってるんですよ、みたいな感じで話が始まって、あとまあ、ちょっとジム通いの話、まあ、私がちょ、昔15年ぐらい、ちょっとジム通いやってたって言ったら、いや、それもね、姿勢がいいからすぐなんかやってらっしゃったっていうのは分かりましたよって言ってくださって、で、その方がどういう方かっていうと調べてみたら、まあ、お名前教えてくださったんでね、なんか調べてみたら、本当にやっぱりミセスジャパンになるだけのあってもすごいんですよね。なんかもう露出が結構、まあ当たり前ですよね。でもこういう容姿を競う大会で優勝される方なんで、この方なんですよ。伊藤桜子さんという方と出会いまして、で、めっちゃスタイルが、まあ実物も良かったんですけど、改めてこのインスタグラムをね、探してみたら、で、インスタグラムやってますかって私その方に聞かれたんですけど、私一つも写真投稿してないからやってませんって思わず言っちゃって、アカウントだけは持ってるんですけど、本当に何も投稿してない。こういう状況なんですよね。もう水に来たらもう、だからごまかしようがないくらい、もうスタイルがものすごくいい方で、で、こういうような方からね、私は、男性からなんか容姿褒められるより、私、まあ男性から褒められませんけど、でも、女性から容姿を褒められるっていうのはすごく嬉しいんですよね。しかもこんななんか美しいスタイルのいい方からね、褒めていただけたんですね。なんか、なんかね、お顔が綺麗だからとか言ってくださったりとかして、いや、割り引いて聞かなきゃいけないのは分かってるんですけど、でも、そんなこと言ってくださったりとか、あと姿勢がいいとかね、そういう、大会に、応募してみたらどうですかっていうか、いや、でも私、関心デブだし、とかって言ったら、いや、そんなのはもう、いろんな方いらっしゃってるから、70代の方だっていらっしゃってね、自分磨きやってるんですよ、みたいな感じで、で、おっしゃってて、いや、70代の方もいらっしゃるんだ、っていう感じで、まあ、20代から70代までね、いらっしゃるようなんですけど、なんか、こういうのでもう、ね、出てこう、もう一度輝いてみませんかみたいな感じで言われちゃって、私、自分が輝こうとか、なんか、特に女性としてね、磨いてもう一度輝こうとかいう気はもう全然全くさらさらなくて、まあ、健康であまり太りすぎず、だったらいいかなぐらいにしかも考えてなかったんですよね。だから、やっぱりね、こういうね、美しい女性から褒められるっていうのはね、すごくこう新鮮な出会いで私にとって嬉しくて、で、私は私でじゃあ自分のことちょっと、で、この方がおっしゃっていたのは、外見だけを競うんじゃなくて、やっぱり女性として何十年か生きてきた中で、これまでどれだけ社会に貢献してきたかとか、今まで何をしてきたかっていうことも審査に入るんですよとか、そういうふうなことを言ってくださったんですね。で、私もちょっと自分のやってること言っとこうと思って、私実は YouTuber なんですよって言ったんですね。そしたら、って言って、で、私の名前聞いてくださったんで、本名じゃない、まあ、渡辺瑞香の方ですね。渡辺瑞香っていう名前で仮想通貨系の YouTuber をやってますっていうことを言ったんですよ。で、あとは、まあ、海外の記事を訳して翻訳したものを発信してるんですって言ったら、
じゃあ、英語できるんですか？すごいですね。なんかそういう、そのとして、その YouTube をやってらっしゃるっていうのもすごいことだし、そういうのも、なんかコンテンツとして、なんていうの、まあ、コンテンツって言い方はしてなかったですけれども、こういうね、コンテストに出る中で、そういう経歴っていうのも、活かせると思うし、やっぱりね、もったいないですよ、そのままじゃ、みたいな感じでね、こう、言われたんですよね。だから、いや、なんか本当にね、まあ中身的なこともそうだし、やっぱり女性だから、女性から容姿を褒められるっていうのはすごく嬉しいんですよね。で、特に中年以降になってくると結構女同士でこう厳しい戦いがあるというか、特に同年代同士で容姿を褒め合うっていうことはまずないんですよね。たとえ、その人が、相手がこう綺麗だと思っても、なかなか女性っていうのは意地が悪いんで、同年代の女性はね、若く見えるわねって本気であんまりこう褒めたりとかしないわけなんですよ。でも、この方はね、やっぱご自身がスタイルがいいし、美しいので、やっぱご自身が自信があるんでね、私のこともきっと褒めてくださったんだろうなと思うんですけれども、なんかそんな、なんか出会いがあったっていうことがね、私にとっては非常に嬉しく、まあ、このコンテストにね、応募するしないは結構ね、ハードル高いですよね。やっぱり皆さんね、きちんとこう写真撮られているんですよ。なんか、私はね、せいぜいなんかふざけた写真しかも撮れないっていうのが、あいすっぴんですみたいな適当な写真しか撮らないし、あんまりこう着飾ってね、こうちゃんとして、どうですか、私美しいでしょみたいな感じのアピールってすごい苦手なんですよ。だから、まあ、会社行く時もスピンだし、まあ、見せるとしてもね、なんかちょっとね、人のこういうね、人様のこういうのばっかり出して自分は何も出さないっていうのもあれなんで、まあ、いつも自分はどんな感じで会社行ってるかっていうと、もうね、ちょっとね、女性として終わってるんですけどね、ちょっとすっぴんですよ、こんな感じで。これは眉すらも描いてないっていうか、起きたばっかの時に撮った写真っていうか、もうこういう写真しか撮らないんですよね、もうめんどくさいからって感じ。ほぼでもこういう状態で、会社にノーメイクで、まあ眉がはね、いくらでも描きますけど、ほぼまあノーメイクでこんな感じで、もう T シャツ着て、ワークパンツみたいな、今日も、だから、今日のフェスティバルも、もう T シャツとワークパンツみたいなね、ひどい格好で、もう普段着ですよね。会社に行くときももう普段着に毛が生えたような感じでね、自分でももうね、女性として終わってるなと思ってたんですけど、久しぶりにね、美しい方にね、褒めていただいてすごく嬉しかったですっていう、そういうお話でした。すいません。あと、まあ、ビーガンフェスティバルね、すごく楽しかったですというね、そういうお話をしたくて、なんとなく動画に上げてみました。最後までちょっとね、退屈だった方もいらっしゃったかもしれないですけど、ここまでお話を聞いてくださって感謝いたします。ありがとうございます。伊藤桜子さんですね。本当に今日はありがとうございましたな。この動画見てくださってるかな。一応 YouTuber やってるって言ったんで、まあ、もし見てくださっていたら、今日は本当にね、美しい方に褒めていただいて感謝でございます。ありがとうございます。では、最後までご視聴くださいましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。